すでに抗議の声が上がっています。こちらの信号を渡ったところですね、警備の警察官の姿も見えています。2012年9月28日18時を回ったところです。こちらは IWJ 愛知チャンネル1です。今日も名古屋市内、高岡交差点の近くに、関西電力東海社前で行われております。原発さん再稼働反対工事行動の模様をお伝えしてまいります。平日の早い時間ですので、それほど多くの参加者が集まっているという印象ではありません。
JR1 チャンネル1です。今日も、名古屋市内で行われております、関西電力、東海支社前での抗議行動の模様をお伝えしています。行動の開始から20分ほどが経過しました。徐々に、参加者の数が増えてきているようです。原発いらない、原発いらない、原発いらない、原発やだやだ、原発やだやだ、原発いらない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 、
対原発いらない、再稼働反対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 高浜原発再稼働反対高浜原発再稼働反対日本の原発再稼働反対日本の原発再稼働反対おい原発今すぐ止めろ、が見えると思うんですが、日章旗を掲げている男性は毎週こちらの、抗議行動に合わせて、反脱原発とでも言えるような、アンチ脱原発の、抗議行動というか、関西電力に対して、原発を稼働せよという、主張を、トラジスタメガホンで、している男性なんですが、そちらの男性と、抗議行動を、関西電力支社前の抗議行動に来ている男性との間でちょっと、話をしているというか、言い合いになっているのかちょっと、口調はこちらからは分かりませんが、
入りたいと思います。でどなたか、スピーチをしたいという方いらっしゃったらよろしくお願いします。アメリカ政府のこともありましょう。そういう圧力によって
決めたのです。ですから止める、今止めたら二度と再稼働できないので止めるわけにはいかないのです。彼らにとっては私はそんな決め方でこんな危険な原子力を動かしてはいけない、原発は動かしてはいけないと思います。もうすぐ止めるように私たちが力を持ってすぐ止めさせましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。他の方であのスピーチをしたいという方がいらっしゃったら、ぜひ。あ、原発政策だけ今一生懸命国民の声を聞こうと思って。明日は中秋の名月だそうです。明日はお天気が悪いかもしれません。お月様も見守ってくれてます。でももうすぐ寒い冬が来るのに福島は本当にほったらかされています。武藤瑠衣子さんがおとといお話しくださいました。毎晩どこへ逃げることもできなくても4号プールのむき出しの核燃料のある福島の近くですから毎日毎日ガソリンが満タンか確かめて寝るんだそうです。そして復興の名のもとに燃料が高いのに子どもたちを借り出して戸籍パレードとかマラソン大会とかお祭りとかそういうようなことも行われていたり、私たちは1年半の間本当のことは隠される、全然知らされない、そして困っている人たちが未だにいるのに再稼働するような今日を本当に残念に思います。関西電力の皆さんは私たちの声が聞こえないのでしょうか、あるいは聞こえているけど知らないふりをしているのでしょうか。本当に私たちは小さな存在かもしれないけれども怒りでいっぱいです。一企業としても社会的な責任があるはずです。この土地に帰って私たち一人一人がいないと会社も成り立たないのですから、本当に再稼働3、4号機をした関西電力ですけれども再稼働をストップして廃炉にスタートしたという良い歴史に刻みませんか名前を。私たちはその方がすごくかっこいいことだと思います。どうぞ私たちの声をちゃんと耳を傾けて聞いてください。お願いします。関西電力さん、今9月28日です。昨年の夏も冬もそして今年の夏もいつも電力が足りない、電力が足りないとまたまた電力会社は言い続けてきました。しかし計画停電をするぞと脅しておきながらしなかったではありませんか。つまりは電気が足りていたということです。そうです。関西電力は大井原発を動かした後に火力発電所を止めました。それは経営のためですね。なぜ自分の経営の大事なんでしょうか。人の命を何だと思ってるんですか。大井原発の地下には発電所があると言われています。そんな危険な原発を動かすことが全く理解できません。さて、政府は2030年代までに原発ゼロにするという新しいエネルギー戦略を閣議決定しませんでした。閣議決定しないということせずに炭素分子を止めるということはどういうことか。つまりは拘束力がないということです。政権が変われば変わってしまう。つまりもし万が一原発推進の
党が政権を握ってしまったら原発推進に戻ってしまうということです。アメリカに言われたから、経団連に言われたから、そのようなことで屈してはいけません。我々は屈しません。諦めません。原発はその我々人の命を守るため、子供たちのために戦います。関西電力の社員の皆さん、そして東海社長の社長、そういう人たちに一言言います。今の演説をしてくれた人、メッセージは高校2年生の子なんです。私は年上ですけども、この子たちはこれからの日本を生きていかなければなりません。こんなに危険な原発と分かった以上、普通だったら止めるでしょう。それが普通の反応です。それをさも安全なようにイケシャーシャーとそぼっと運転した、全く信じられません。新しく就任した原子力規制委員会の田中俊一氏も、新しい基準に満足しなければ全ての原発は動かさないと言ってる。その基準はこれから作るんだ。福島のあの想定外と言われた地震とか津波、どんなに津波が1万年、10万年の規模が来ても、関西電力東海社前からの、中継をお伝えしています。こちらは IWJI チャンネル番です。
反対、子供の
市内関西電力支社前での抗議行動は列が膨らんできています。7時を回りまして、この後20時まで抗議行動が続いていきます。参加の方に、少しお話伺いたいと思います。今日お一人でいらっしゃってるんですか？一人です。友達もいるけどね。よそのところから。あ、そうですね。どちらから？私は緑で、彼女は岩倉。岩倉から。あ、遠くから、うん、はい、遠くからいらっしゃってるということです。インターネットメディアの IWJ と申します。ちょっと参加している方にお話伺ってるんですが、はいはい、よろしいですか？今日岩倉からいらっしゃってるということです。そうです。結構遠くから。そうですね。どこでこちらの抗議行動はお知りになっていらっしゃってるんですか？もう今日で3回目なんですけど、はい、どこでってお友達から来ました。はい、誘われて。誘われて、はい。ご家族の中ではどうですか？こうしたことに対する意識というか、原発のことを気にしてるかとか。気にしてます。同じことで、はい、家族を代表してという感じ。はい。お家ではどうですか？みんな反対だよ。あ、そうですか。お父様も。そうそう。だってね、どうしてね、電気足りてるのにね、嘘ばっかり言ってね、誰も信用しないしね、野田さんもね、嘘ばっかり言うから信用できないのよ。いても立ってもいられなくなって、こちらに来て。私2回目。2回目。ありがとうございます。名古屋市内の抗議行動、先週より人数が多いんではないでしょうか。こちら、地下鉄の入り口なんですが、地下鉄の入り口に沿ってかなり後ろの方まで、はい、失礼しました。かなり後ろの方まで列が伸びています。そして、地下鉄の入り口を開けまして、こちらの方のブロックにも人が集まって、また横断歩道を、いつもはしっかり開けているという感じなんですが、今日は結構ギリギリな感じですね。横断歩道一応開いて、ここの列がかなり膨らんでいるという感じです。 IWJ 愛知チャンネル1では、名古屋市内で行われております、関西電力倒壊した前の抗議行動の模様をお伝えしています。またこの時間になって本格的な鳴り物が多くなってきています。
ってもよろしいです。すいません。インターネットメディアの IWJ と申します。ありがとうございます。ありがとうございます。今日はこちらいらっしゃるの何回目なんですか？ここには多分4回目ぐらいなんですけど、はい、私は実は岡山県に住んでいまして、はい、私の母で子供たちのおばあちゃんが愛知にいるんですね。あ、なるほど。里帰りをしている時にこちらの方に立ち寄っているという感じ。そうですね。お子さんたちってまだ、小学校に上がる前ですか？来年小学校 と、はい、4歳です。はい、あ、じゃあ、まあ、別に学校に合わせてというのではなく、里帰りしている間にもう4回目ということですね。学校というか保育園は今行ってないんです。はい、やっぱり学校の給食っていうか保育園の給食も岡山でもやっぱり怖くて、それで市とかそういう風だと話がこう身になっていくのにも時間がかかるし、その時間を費やすよりは私は仕事は自分で帽子を編んでいるので家で子供たちを見れるので、その分の時間まあ別のことに使いたいなって。帽子も一つずつメッセージやっぱりあって、もうこれも一点物なんですよ、オーダーで。それと同じように人たちっていうのはやっぱり一点物で、それぞれが自分の光の大きさ、影響力の大きさに気づいたら、はい、ものすごくやっぱり大きな光になって東京ってコロッと変わっていくし、例えばこういう問題でなくても世界ってそれだけでなんか金色にお互いを思い合ってって、深い話になってきました ね、 ね、はい、みんなが神様だって思えばそれでいいんじゃないかなって、そういうメッセージを込めているんですけど。帽子に込めてるわけですね。そうですね、はい、あと給食なんかの問題で言えば、また東北から離れた地域だと余計意識的にあまり意識してない方が多くて、例えば市の方と話したりとかしても意識の違いというのがあるんじゃないかと思うんですが、岡山ではどういうふうに感じていました？岡山は正直のんびりしていると言われています。ちょうどなんかギリギリのラインなのか、子どもたちの教育の中でその放射能は安全であるっていうようなカリキュラムが組まれて、最初に実験的に岡山からスタートするらしいですし、まあ、少し前の情報なので今はもうほとんどメディアとかも見ずに、なんだろう、人と人とがこうつながっていくっていう方を主にしているので、あまり情報は詳しくないんですけど。愛知との違いっていうのは感じますか？正直愛知でも、はい、のんびりしてるなっていうふうには思います。はい、ありがとうございます。こちらの列が熱くなってきていますね。横断歩道を、半分ぐらいの幅、塞いでしまっているような感じです。こちら、一番人が参加者が集まっているブロックの反対側がこちらの建物の入り口になっています。
正機の、反脱原発の、男性の姿は見えなくなっています。少し離れてみるとだんだん列が厚くなっているのが感じられます。また何やら楽団がですね、充実してきていますね。今日はトロンボーンまで登場しています。この時間になってまた新たに列に加わっている参加者の姿も見られます。IWJ 愛知チャンネル1では名古屋市内で行われています関西電力東海社前での抗議行動の模様をお伝えしています。もうすぐ7時30分になろうかというところですが、だんだん参加者の、波というか、列の厚みが増してきている状態です。先週より多くの方が、集まっているのではないでしょうか。先週に続いて今週も先週は
はい、電子インターネットさせていただきました。関西で
失礼しました。Thank you.
名古屋市内で行われております原発再稼働反対抗議行動、関西電力総会した前で行われております。こちら、参加者の列の最後尾に来ています。隣に見えているこちらの青い光は、地下鉄の出口です。名古屋市内中心部にあります高岡交差点、また、地下鉄高岡駅、出てすぐのところに、こちら右手にあります建物、東海海産連ビルディングがあります。こちらで毎週金曜日の18時から20時まで工事行動が行われておりまして、初めの頃は参加者は数十人単位だったのが、 IWJ 愛知でも6月からこちらに来て中継をしていますが、次第に参加者が増えて一番多い時で800人以上の方が集まっています。今日も何百人かちょっと分かりませんが、かなり多くの方が集まってきているようです。ちょっとこちら列の最後尾ですので、ゆっくりと、反対側の端まで、移動してみたいと思います。原発いらない、原発いらない、再稼働反対、再稼働反対、おいを止めろ、今すぐ止めろ、入り口で一旦列が途切れてまた続いていきます。こちらの方は最近はアンチ脱原発の抗議をしている男性がいるので、なかなか列はこちらの方には来ません。建物としてはこちらが、ビルディングの
敷地の端で表示しています。小学校の楽団の方に迫っていきたいと思います。失礼します。普段もどっかで演奏されてるんですか？いや、してないですよ。これ自分の手ごろ。はいはい、そうです。自分作ったやつです。また写真を撮ってらっしゃいましたが、はい、写真はどこかインターネットで公開されてるんですか？そうですね、はい、出してます。一応一緒に演奏されてますけど、お知り合いというわけではないんですよ。いやいや、みんな別々。なるほど、はい、ありがとうございます。はい、原発集まった。はい、セッションになってます。ああ、そうだ。
先週に引き続いてですが、どうした思いで、どういう思いでこういうふうに参加されてるんでしょう。もうとにかく嫌でこういう状態が、はい、それを、ドラムで表現してるっていう、そうですね、もうドラムも好きだし、こういうことも許せないし、はい、ああ、やってます。栄でバンド活動します。ありがとうに失礼します。今日は大きな楽器をお持ちですけど、ええ、普段は演奏してらっしゃるんですか。いや、10年ぶり触りました。あ、そうなんですね。隣のドラマ、昨日、はい、先週コミュニケーションできまして。なるほど。で、トロンボーン持ってくるといいけど、あるといいけど言ってましたよ。偶然に僕、高校時代言葉と一緒になってますよね。なってますか。はい、いろいろ試行錯誤をやってるんですけど、どれがいいかわからないです。生まれて初めての経験なので。なるほど、ありがとうございます。ありがとうございます。トロンボーン、これトロンボーン、トロンボーン、お話よろしいですか。はい、こちらには何回目ぐらいにいらっしゃってるんでしょうか。お、結構来てますね。ちょっと分かんないぐらい。分かんないですね。毎回こうしてパーカッションを叩いていらっしゃる。そうですね。どうした思いでこういう風に叩いていらっしゃるか伺っていいですか。やっぱ、はい、なんていうんですかね、訴えるのでも少しでも楽しく、真面目に楽しくできればいいかな。なるほど。ありがとうございます。かなりの人数の方が集まってますね。何物を持ってですね、音を奏でる方は奏でていることが分かりました。
ですが、10月7日に、原発イランがね秋の大洪水という、デモをやります。こちらはまあ本当に1万人ぐらい集まるようなデモなので、ぜひご参加ください。他の方で告知されたい方いらっしゃいますか？いいですか？とりあえずもう7日に集中。はい、7日よろしくお願いします。チラシもたっぷりあります。ぜひ持ってってください。周りの人に配ったりもぜひお願いします。BGM がかかっておりますが、名古屋市内での関西電力倒壊した前での抗議行動の模様をお伝えしてまいりました。毎週金曜日18時から20時まで、こちらで、抗議行動が行われています。IWJ 愛知でも6月以来、毎週こちらの方で、取材を続けております。また、再稼働が、止まらない限りは、我々も取材が続いていくのかなという感じですが、はい、引き続きお伝えしてまいりたいと思います。また先週からですね、 IWJ 愛知チャンネル2の方でも、中部経産局、こちらから少し、距離があるところなんですが、名古屋市役所の近くの方ですね、そちらの方での抗議行動の模様も、マルチチャンネルで、お伝えしております。長時間お伝えしてまいりましたが、ご視聴ありがとうございます。 IWJ 愛知チャンネル1では、名古屋市内、関西電力東海社前東海関連ビルディング前での、抗議行動の模様をお伝えしてまいりました。時間長い、みんなまだいますよ多分。旧通産省時代は通常残業所とか言われてます。あ、はいはいはい、ありがとうございます。それやってたら、まだ3回だけ、4回で3回だけ、あそこに決めた後というのでしょうか？開始した時は少し参加者少なめかなと思っていたんですが、だんだんですね、参加者が膨らんでいきまして、最後は先週よりもかなり大人数になっていたんではないかと思います。IWJ 愛知ではですね、IWJ 全体でもですが、こうした、中継配信を手伝っていただける、ボランティアスタッフも募集しております。また IWJ への支援も、ぜひお願いします。こうした、市民の側に立って、さまざまな、各地の、活動などを、お伝えしてまいります。それでは、長い時間、ご視聴ありがとうございました。